ミラカント北九州の玉井でございます。本日はお忙しい中お集まりいただきまして誠にありがとうございます。2022シーズン、3年ぶりに J3 で、戦うことになりました。今季からですね、天野健一を新監督に迎え、小林慎二スポーツダイレクターというこのラインで1年以内に J2 に復帰という目標を掲げて戦うことになりました。天野健一はですね、2019年から3年間ヘッドコーチと務めておりまして、これからですね、2019年私たちが追求してきた北九州のサッカースタイル、これをさらにバージョンアップさせていくというふうな体制の狙いであります。もう一つですね、小林スポーツダイレクター2000人をいたしますけれども、トップチームの統括ということもしますが、同時にですね、これから選手の育成ということにギラバンツとしてもう一つ軸足を移してですね、選手を育てていくと、下部組織のアカデミーと同時にですね、高卒大卒の選手を取って育てる、他クラブからも若手の選手を取って育てると、選手を育てていくクラブとしてですね、育成型を目指していくということでありますので、この2人の体制で、2022年の、その単年度の目標もあるんですけども、中長期的な観点からこの体制で、クラブの基盤を作っていきたいというふうに思っています。今回の人事はこうした狙いのもとに編成されたものであります。私からは以上です。皆さん、明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。現場を離れましてスポーツダイレクターとして仕事をやります。トップチームの強化のために、グラウンドを離れてサポートをするということが一つ、アカデミーのチームの指導者の養成と選手を育てるということも合わせてやっていきたいと思います。それは、トップチームに選手を供給するにあたって即戦力、今大学生、高校生を取ってますけど、そこにもう一つアカデミー出身の選手をラインを作っていくっていうことも大きな仕事になっていくと思います。トップチームが持続可能なチームになるためには、いろんな形でトップチームを支える必要があると思います。そこを、ピッチを離れて専任、監督のこと、選手のこと、トップチームの、コーチのいろんな、ピッチ外の悩みもあると思いますし、ピッチの中の悩みもあると思いますから、それは監督とともに、協力できればいいなと思っています。監督が全力で、ピッチで表現できるように、外から支えていきたいというふうな気持ちでいます。そういう仕事を、今年1年から中長期的に、始めていきたいと思っています。どうぞよろしくお願いします。監督に就任しました天野健一です。愛するクラブで監督のキャリアを、始められることを大変光栄に思ってます。私の監督としての使命は、強いチームを作り上げること、そして J2 に昇格させることです。強いチームを作っていくために、私が掲げるチームコンセプトについて、2つだけ紹介させていただきたいと思います。1つ目、パッションです。情熱ですね。情熱にあふれたシーズンを作っていきたいと思ってます。そのために最も大事なこと、日々のトレーニングです。日々のトレーニングに対して選手スタッフとともに情熱を注いでいきたいと思います。2つ目、プロアクティブです。相手と対峙し、先の状況を予測しながら前向きに攻撃的に積極的にプレーしていくという意味です。プレーの優先順位をチームとして共有しながら、ゴールを目指す
ボールを奪いに行く、そういったプレーを追求していきたいと考えてます。ファン・サポーターの皆様、スポンサー企業の皆様、北九州市民の皆様と共に喜びにあふれたシーズンを送っていきたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。私2019年からあのチームに加入させていただいて、小林前監督とともにあのチームを作ってきました。そのクラブに対してチームに対しての愛情というものはすごく深いものがあります。でこの3年間で、作ってきたチームの基盤ということも あります。例えばハードワークの部分だったり、組織としてこうチームが動いていく、まあ、その中でこう個人が輝いていく、まあ、そういうチームのベースというものはあの3年間で、確実にできていると思います。まあ、そういったものを引き継ぎながら、まあ、良い部分を引き継ぎながら、まあ、さらに発展させていくのが私の仕事だと思ってます。まあ、そういった意味で、クラブに貢献したいという気持ちで監督を務めさせていただきたいと思ってます。先ほどプロアクティブっていう言葉ですとか、あとプレーの優先順位って話をさせていただいたと思います。サッカーの目的は、まあ、ゴールを奪うことであり、まあ、ボールを奪う、もしくはゴールを割らせないっていうことに尽きると思うんですね。だそこに対しての追求をしていきたいと思います。ですから、まあ、攻撃に関しては、できるんであれば早く攻撃をし、前進し、ペナルティに入ってゴールを奪いに行くと、まあ、そういうゴールに向かったプレーっていうのをこう追求したいと。ただ相手もいることなんで直線的に行けないときにはまた別の方法を取らなきゃいけないですけども、まあ、基本的にやっぱゴールに向かう姿勢とか、まあ、そういうことがこうチームにとって大事だと思ってます。で守備に関しても同じ考え方で、ただゴールを守るだけではなく、できるだけ高い位置で相手の陣内でね、相手のゴールに近いところでボールを奪うことで得点チャンスを掴みたいというふうに考えています。まあ、そういった部分ではこれまで3年間やってきたことを、まあ、継続しながら、伸ばしていくというふうに考えています。まあ、結果がね出なかったわけなんで、まあ、修正しなきゃいけないことはたくさんあると思うんですけども、こう目指すサッカースタイルっていうのはすごく大事なところだと思っていて、まあ、我がチームであるゆえんというか、まあ、それは、まあ、先ほどもいろんな言葉で伝えさせてもらいましたけど、まあ、やっぱこうゴールを目指すプレーというか、あとはボールを奪いに行く姿勢とか、まあ、やはりそういうことがこうファン・サポーターの方々にも、まあ、喜んでいただけることだと思うんですよね。まあ、そういうことを追求しながら、勝つ方向に持っていきたいっていうふうに思っています。まあ、課題と言われるといろいろあるんですけど、まあ、そこの、まあ、スタイル的なところは継続しながら、まあ、選手もね入れ替わるわけなんで、まあ、そういった選手の特徴もしっかり把握して、彼らの特徴をこうしっかりチームの中で活かせるように、まあ、私としては作っていきたいというふうに思ってます。強いチームを作り上げること、そして J2 に昇格することが私の使命であり目標です。ぜひファン・サポーターの皆様と一体になって、喜びを分かち合えるシーズンにしたいと思ってます。ぜひ一緒に戦っていただきたいと思います。よろしくお願いします。まず、昨年までいた既存の選手を、まあ、できるだけこう残しながら、チームを、まあ、足りないところをうまく補強していただいて、まあ、それでチームを作っていこうというふうに考えました。まあ、昨年までと同じサッカースタイルを継続するわけなんで、去年までいたね当然選手っていうのは、まあ、必要な選手っていうふうに考え、まあ、そういうふうに、リクエストをしました。まあ、その中で、まあ、選手の流出っていうのは当然ながらあるし、まあ、入れ替わりがあるのはこの世界は
まあ、当たり前のことなんで、まあ、その中で、まあ、我々のサッカースタイルに、まあ、合致するような選手ですよね。まあ、例えば、まあ、攻撃的っていうことはありますけども、まあ、やはりこう動きの連続性といいますか、プレーをこう連続してできるってことですよね。まあ、今のサッカーはこう攻撃守備っていうに分けられない時代になってまして、攻守がこう、まあ、一体となってるんですね。まあ、そういったプレーがこう展開されているわけです。で、我々もそういうサッカーを目指していく中で、こうプレーが連続できる選手っていうのを、補強していただいたっていうふうに考えてます。チームが強くなっていく上で、チームの雰囲気っていうのは、まあ、おっしゃられる通りすごく、大事だと思ってます。でこれまで築いてきた、まあ、我々のチームですね、雰囲気というのは非常に真面目に取り組む選手であり、チームであり、そしてハードワークを厭わない、まあ、そういった雰囲気ですね。でサッカーを追求しようという雰囲気、まあ、そういったものはすごく小林前監督のもと非常にそういうまあ、メンタリティといいますか雰囲気っていうのは養われてきてると思ってます。まあ、それは継続すべきものだと思いますんで、まあやはりそういうチームカラーをですね、チームの雰囲気ってものをまあ変えずに、まあ、より強化していきたいっていうふうに思ってます。で先ほど、お話しさせていただいたように、やっぱ日々のトレーニングが大事なんで、昇格すると、まあ、簡単に口では言えますけど、まあ、昇格するのはやっぱ大変なことであって、まあ、そこには日々のトレーニングなんですよね。で私としてはやっぱそのトレーニングの質を、まあ、とにかく上げていきたいと、まあ、それを選手たちでスタッフとともにやっていきたいっていうふうに思ってます。全てはトレーニングだと思ってます。でそこの雰囲気っていうのはすごく大事であって、まあ、やっぱりこう、まあ、喜びがなきゃダメだと思うんですね、トレーニングには。ただ厳しさもなきゃいけないし、まあ、そういったものをこう選手たちと共有できるような、まあ、監督と選手の関係っていうのを作っていきたいなっていうふうに思ってます。